して信じ、物まき。これからは皆よく聞いて動いてゆかねばならんぞ。どれでも彼でも何でも良いわけにはいかぬのだぞ。と申すのは、それぞれ皆役割決めてあるのに、それに不服申す者多いからややこしくなるのだぞ。じゃが、それもひとまず表現じゃ。誰でも何でもできるわけではないのだから、皆一通り理解なされば、おのずと器に見合った仕事、結構いたすこととなるのだぞ。それできれば嬉しさのしなりなりて、皆と仲良く進めるから、ますます楽しさのしだな。一切のものと手つなげる人民でなければ、これから先へは進めんぞ。己力見せつけておる輩ばかりじゃな。何でもかんでも見せつけておっては味もなくなるぞ。それは見せつけておるということ、まだわからんか。命の競い合い、かわいいかわいい。そなたら相撲でも将棋でもいたしておりなされ。どこまでも頭下げて歩む人民には特別な念力もいらんぞ。嬉し楽し、日々夜ごと手出せますのだぞ。何もかも目に見える奇跡見せておっては進み具合がなかなかじゃ。ますます怪しくなるぞ。それぞれ皆仲良う楽しんでくだされ。何もないのが奇跡ぞ。嬉し楽し暮らせばそなたが奇跡ぞ。皆そなたも同様ぞ。あれもこれも皆どんなこと言ってもなかなか表現ばかりで口ばかりじゃのう。己できるのに口ばかりの輩では立て替えできんぞ。皆に頭下げて感謝にお暮らしくだされ。どこまでも何もかもに感謝なされ。他は己が鏡となってお現れぞ。嬉し楽しくなりたら己天国におるぞ。怒り主多ければおのずと戦好む獣じゃのう。取り合い殺し合いどこまでもきりないのう。どうざそなたの鏡曇りておること、これでお分かりか。皆に申しておるのじゃぞ。そなたの心のままに世は映るのぞ。これ例えでないのだぞ。目に見えぬものは信心と申すお偉い殿。そなたは何者か申してみよれ。どこから来たかよく考えてみよれ。そなたの体、この方の耳垢ほどもないのじゃが、お前さんに貸しておりに期待じゃ。お考えくだされよ。そなた自身、目に見えん存在ぞ。わかりたか。目に見えるものは皆目に見えぬところから出てきて形となるのじゃ。目に見えておるのはすべて結果であり過去の願望じゃ。そなたらの思い描いた世界がおのずと形となるのじゃ。どんな世界を思い描くか、おのおのよく考えくだされ。金欲しいか。何欲しいか。家も金も土地も皆この方の身からだじゃ。いつまでも己のものと申して殺すのじゃ。そろそろ皆一気に蹴りつけさすぞ。脅しでないぞ。それぞれの御霊相応になるから申しておくぞ。仏の世は終わりたのじゃ。方便の世は終わっておるのじゃぞ。脅してはないぞ。何でも許される世は終わりたのじゃ。それぞれの因果だけの巡り、きっちりお支払いくだされよ。苦しめば苦しむほど、それまでの巡り取っていただいておると思いなされ。嬉し楽しとなりたら、これまでの木の花咲いたと思いなされ。いずれにしても嬉しじゃな。あっぱれこの世は神世となりておるのじゃから、魔物の好き勝手できん、改心の世となっておるのだぞ。魔物いつまで人間についておるか。それぞれの好き勝手、もう良いではないか。感心したものから新しいお役授けるぞ。出遅れたもの、いよいよなくいたすぞ。これほど申して聞かんものは、さっきの肥やしといたすぞ。はじめから出直せよ。
御霊の出直し、いよいよかしこなるぞ。神々のどれもわからんこの仕組み、いよいよ人にわかるはずもなかろうに。我こそはと申すやから、いつまで申しておるか。そなたの化けのから、いよいよ剥げ落ちるから、はよう改心せねば、恥ずかしい思いせねばならんぞ。この方、牛虎混人、逃げも隠れもできんぞ。すべてを変えますのだぞ。霊人魔物、いよいよ神に歯向かってみよるよ。どこまでできるか、見物ぞ。己の弱さ知るときお与えいたしますぞ。それぞれ改心できぬのであれば、いよいよじゃな。悔い残らんようにかかりとくだされ、きなされ。どれほど大きい神かわかるぞ。そなたどれほど小さいかお分かりになるぞ。いよいよ始めますぞ。どこの誰が何しておるか見ておくぞ。それぞれ皆恐れ教えるぞ。ありがたく神の怖さ知りなされ。お役、それぞれのお役じゃ。雨にも風にも雷、地震にもなるのだぞ。地の大神大忙しじゃ。どれほどご活躍なさるかはそなたの改心次第じゃ。これ皆牛虎混人の働きでありますぞ。いよいよこの神現れるぞ。分かりた者、嬉しさの死とおかげ落とさんよう、おのおののお役使いまつろうてくだされよ。いよいよぞ。はじめの現れ、岩の神であるぞ。次が風の神、そして雨の神、地震の神、大地震の神となりなりて、あれの神お現れぞ。御霊相応に受け取りなされよ。牛虎混人、上のおつやませ聞こえて、赤き上にしえいも進む。これから神と共にある、縁ある者だけに伝えなされ。これわかる者だけに伝えなされ。それで十分こと足りるのぞ。世界の市民いよいよお移りいたすぞ。この方、分け御霊となりてのご活躍じゃ。御霊磨き、結構、いよいよ移りますぞ。磨けた人民しかお役いたされよ。しかとお役いたされよ。どこまでも感謝の涙で嬉しい、楽しい歌うぞ。卒業いたされ、新たな道お役に光るぞ。宇宙の御霊殿、それぞれ見ていなされ。そなたの御霊同様じゃ。それぞれの御霊の代表じゃ。どれだけ皆と仲良うできるようになりたか楽しみじゃのう。この星におる者たち、皆それぞれの星からの移住者ばかり。宇宙のひな形であるこの星に、そなたはかき集め練り上げてまた元に戻す仕組み。故にどこまでそれぞれが改心いたし学べたか、それぞれの星の行く末でもあるぞ。誰一人とて同じ星の者はおらんのぞ。縁ある星はあれども、同じ星の御霊はおらんのがこの方が作りた世の元からのお仕組みじゃ。どうじゃわかりたか。この星に通る御霊らよ。そなたらの思いも違うておろうに。これが初めの仕組み。いよいよ面白くなるぞ。ひっくり返るぞ。お偉い殿、皆腰抜かすぞ。今に見ていなされ。数え歌、皆歌いなされ。としたによいつぬななやここのたり。何度も歌いなされ。ひとしたによいつぬななやここのたり。それぞれいよいよ変わりますぞ。騙されてみなされ。騙されることできる御霊のみわかる仕組みじゃ。嬉し楽しく楽しんで歌いなされ。おのおのに歌いなされ。おとたまの仕組みじゃ。おとたまの仕組みともなるぞ。皆はじめが肝心であるぞ。肝心であるぞ。肝心であるぞ。桃千代ずとなりますぞ。桃千代ずでありますぞ。これがわかれば神人じゃ。楽しいな。嬉しいな。嬉し楽しとお変わりなさる仕組みぞ。あらかけやあらすがしがし牛虎混人お現れじゃ。
2007年5月15日、雨の月の神、牛虎尊人、ひふみよーい。歌いなされ。